ネモフィラとポピーが一面に咲いています。風が吹くとふんわりと甘い香りが漂っています。今日大阪市の最高気温は 25.8 度と今年最高を更新し夏日となりました。大阪の万博記念公園ではおよそ3万6000株のネモフィラと20万本のポピーが満開を迎えています。綺麗。こんなにたくさん咲いてる知らなくていっぱい写真撮りました来てほんまに良かったなって思います。歩いてたら暑いです。訪れた人たちは思い思いに写真撮影を楽しんでいました。ネモフィラとポピーが一度に見頃を迎えるのは5月上旬までです。